らで大丈夫。すいません。はい、拝見します。
現在、未来。思い込み。お、外した。ステンレスは食べないよ。210点。おい。反対側からじゃないと分かんないね。うん。これ？そうだね。感激って書いてある。今ってこと？それはメロディーだ。入ってもいいと思う。